いつもの彦ちゃんのアングルです相変わらずです。おはよう。やっほー、顔が半分に戻った。ちょっとメイクしてないからねメイクしてないからちょっとさ、おはようございます。やっぱり朝配信は半顔ですよね朝配信といえば半顔が私ですよね。あら、ありがとうございます。やっほー。まあでもちょっと少しずつメイクを進めていきながら配信をしてきて、まあゆっくり1時間半ぐらい配信しようと思うので、お話ししながらゆっくりと。もうなんかさ加入したばっかりの頃とかってさ、絶対さすっぴん見せたくないやん普通に加入2日目からもうがっつりメイクしてない自分さらけ出しちゃったでもまあもうみんな知ってるでしょ。まあでもね、もしかして初めましての方とかはいすっぴんマジになってるかもしれないけど、まあ毎日配信するにあたってどうしてもねさらけ出していかないとおはようございます。メイクしていく。おはよう、みんな朝からありがとう。おはー、声がやばいです。ほんとなんか歌うとよりやばいの。まあ喋っててもガラガラだなって思うと思うんですけど、歌声が本当にやばくって、今本当明日が明日までに全然本当それ以外何も症状ないんですよ。でも今朝起きてみて少しでも良くなったかなって思って、あの歌ってみたんです今そしたらやばかった。もうどうしよう、本当にそれ以外は何も症状ないんですよ。それだけなの本当に。それだけなんです。ピアン、ピエンですどうしよう、歌声やばいかも明日。またありがとうございます。すっぴんも可愛い、優しい、ありがとうあとあきゅうさん、ありがとうございます。昨日鼻の調子も良くなさそうだったけど、もう大丈夫するかな。いやもうずっと悪いです鼻の調子も。鼻風邪なんでね、発端が鼻風邪なんで、うん、鼻はいいとして、なんかこう喉がさ、もうこう音に出てるじゃないですか、それが辛い。どうしていこう。どうしていくべきかな。白、日焼け止め塗り塗り中です。日焼け止め、なんか配信の画角で見ると白いな
はようございます。眠い。眠すぎ。やばいよ。明日が本番。緊張する。光の加減なのか、今日は一段と白く見る。ね。でもね、直接鏡で見ると全然白くないんですよ。なんか画面で見ると白く見えますね。メイク配信も久しぶり。ラストツーショットの日が最後。そうかもね。そうかもしれない。これからはメイク配信日常茶飯事になるかもしれないです。なんか寂しいんですよ。なんかこっち来てから本当にこっち来てから本当に寂しくって、まあ別に姉はいるけど、やっぱりなんか本当になんかいるけれど、そんなめっちゃ話すわけでもなくって、なんか、まあ、一人暮らしって感じで、だからなんかこうメイクしているその瞬間にも話し相手が欲しくってだからこれからはもうメイクするってなったら配信みたいな感じになるかもしれないんですけど、私の寂しい時間を話し相手になってくれたら嬉しいです。おはようございます。なんかツイッターで総選挙みたいなのもやってた。あ、そうなんですよ。まだ始まってないんですけど、これから始まったら絶対に投票してください。昨日も言ったんですけど、48グループファンの皆さん、総選挙っていう言葉聞いたらはっって、マジか大変だって思われる方が多いと思うんですけど、なんとこの総選挙、ツイッターの投票機能ボタン一つでお金がかかりませんという、なんと素敵な物語ということで、皆さん絶対に投票よろしくお願いします。もう絶対に勝ちたい。これはさすがに、さすがにこれは勝ちたい。さすがにこれはもうヤヒコファンの皆さん一緒に団結して私を1位にしてください。1位になったらなんと雑誌に載れるんです。2ページ、まあ、今のところ予定ではあるらしいんですけど、これはもうチャンスですね。本当に頑張りたいです。始まったらみんな拡散とかよろしくお願いします。またご連絡というかしますね。ハートありがとうございます。そう、NGT ファンの人も協力してくれ、ねえ、してほしい。皆さん、そしたらみんなのフォロワーさん、友達、NGT ファンの友達に拡散よろしくお願いします。早く早くメイクしたい。こんななんかすっぴんな顔でお願いされてもね。お願いされてもね。わあ、なんか歌っちゃいそう、歌っちゃいそう、歌っちゃいそう。
いや、落ちそうだわ。ね、本当にね、トキュキュートキュートのね、曲、いい曲ばっかりでね、本当にね、大好きです。だからすごい歌っちゃいそうになる。でもまだお披露目してないからダメ。みんなにたくさん聴いてほしい。おはようございます。明日に向けて曲の勉強する。ありがとうね。本当に本当にめっちゃなんかハマる曲、東京キュートキュートの曲全部良すぎてハマってしまいますよ。みんなハマってくださいね。すごい頭に残る一曲ばっかり、楽しみに。やだ、早くす、やだね、こんなすっぴんの顔で配信しないで。早く、早くメイク完成し、はよー、ゆとさん、ゆけんさん、バラありがとうございます。ファイズさん、ありがとう。まあね、またその初披露、初披露じゃないや、お披露目が終わったらいろいろなんかね、レッスンとかのお話とかできたらなって思ってます。埼玉のおじいちゃんさん、花束ありがとうございます。アンドレさん、カップありがとうございます。顎のニキビ治った？めめ、治ってない、切ない。切ない。なんか変な、ある時期から切ないっていう言葉にハマったんですよね。いつからなんだろう。なんか悲しいっていう言葉を使うより、切ないっていう言葉を使うのがいつからか流行り始めて、自分の中で。そう、なんか悲しい、まあ、悲しいと切ないって、まあ、まあ同じような意味じゃないですか。でなんか切ないの方がエモい。なんかエモく感じて、いつの間にか悲しいっていうより切ないっていう言葉を使う癖にがつきました。なんかエモくない？そう、NCT 卒業以来久しぶりに配信見れて嬉しい。ありがとうございます。見に来てくれて、ひでさんありがとうございます。おぎっちさん、遊びに来たよ、ありがとうございます。しゅっけんさん、ラルクさん、バラありがとうございます。エモいんか、わら。わかんない、なんか自分の中で、な
んか謎に流行り始めた言葉です。なんかなんで配信で見るとこんな顔白く見えるの。直接見るとそんなことないの。光が顔に当たりすぎてるのか。とりあえずまあまあ、でも歌っちゃいそうになる。一回落ち着いて。歌っちゃいそうになる。そう、多分ね、背景が真っ白で、あの黒い服着てるからより多分ね、あのちょっと白飛びしてたと思う。ちょっと白飛びしてるんだと思います。思います。発表ありましたが、改めて自己紹介お願いしてもいいですか。ありがとうございます。ちょっとなんかこんなすっぴん状態で申し訳ないんです。すいません、すっぴん状態で申し訳ない。諸林日向、2003年生まれ、1月4日、1ヶ月前に二十歳になりました。新潟県彌彦村出身です。やばい、ちょっと開かない。ちょっと待ってくださいね。開かないんだけど。好きな食べ物はラーメン、お肉、マカロン、甘いもの全般、美味しいもの全般、明太子、いくら、美味しいもの全般です。特技はどこでも寝れることです。一生床で寝ろって言われても全然余裕です。あとは身長は150の、あ、これ今身長の話したいんですけど、私身長157センチなんですよ。で、今まで NGT にいた時、NGT グループの中で下から3番目ぐらいだったんですよ、身長。でも自分めっちゃちっちゃい方だったの、グループの中だと。下から3番目、結構大人数、48グループだから、その今東京キュートキュート7人だけど、48グループだからやっぱ何十人もいるんですけど、何十人、うん、まあ2からしたら多いと思うんですけど、下から4番目とかだったの。なのに東京キュートキュートに入ったら自分が巨人に見えちゃって、レッスン中とか、え、自分でかって思ってサラ見たら、そう、まあ、サラが一番高いんですけど、サラ165センチなんですけど、自分でもでかって思うから、サラ見たらよりでかみたいな。本当に、あの、多分明日みんなびっくりするかも。え、ヤヒでかみたいな。今までは多分私があのグループの中でちっちゃい方だったから、あの、まあ、ちっちゃいイメージあったかと思うんですけど、あの、はい、私でかいです、グループの中で。びっくりしちゃった、本当に。みんながすごい、あの、すごいちっちゃくて、あの、身長が、皆さんがめっちゃ可愛いんです。そう、なんかちょっと今まで、その、今まで自分が NGT の中でちっちゃい方だったから、身長もっと伸びたいって思ってたけど、このグループに来た瞬間に、え、身長縮めたいって思っちゃってる今。そう、このグループに来た瞬間にちょっと身長低くならないかなって今思ってるところでございます。え、そうなの。みんなすごいちっちゃくて可愛い。だからね、なんかひながでかく見えちゃうかも、もしかしたら明日。え、ヤヒでかーってなる。でも NGT に行った瞬間にはちっちゃいんですよ。に
NCT の実ってる時はちっちゃいんです。ちっちゃい方なんです。下から4番目3番目ぐらいで、だからいかにみんな身長高かったんだっていうのを思った。そう思いました。でもほんとびっくりする。もうなんかレッスンの動画見て、自分の体でかーみたいな、高ーみたいな、すごい衝撃です。自分が高く見えるのが初めてこんな感覚になった。自分今までなんかレッスン動画とか見ても自分ちっちゃいなーって思ってたのに、まさかそんな自分が巨人に見える世界線になりました。皆さん本当にキュートな、いや本当に可愛い。身長も含めてやっぱキュートですね、みんな本当に。うん、だからひなでも思ってるから、ひなとさらでも8センチ差あるわけじゃないですか。さらが165ってことは、だからさらはより思ってると思います。ひなでも自分巨人って思っちゃうからね。サラはそれ以上に多分、サラもサラとよく話すんですよ。サラが、ね、ヤヒがめっちゃ巨人に見えるわと思って自分のこと見たら自分もっと巨人だったってサラがいつも言ってます。サラにも言われた、ヤヒが巨人に見える。巨人はちょっと言い過ぎだけどね。でもヤヒがすっごいでかいって言ってた。小林さんバラありがとうございます。よっこさん、初見さん、おはようございます。ありがとうございます。そう。ね。おはようございます。いやでもほんと自分が巨人に見えて仕方がない。でっかーみたいな、自分でっかーって。だからなんか今までは身長伸びたいっていう気持ちがすごい大きかったのに、今は身長を低くしたいっていう気持ちが大きいです。そう。身長だけはどうしようもないもん。うん、そうね、身長はもうどうしようもないです、本当に。やだよ、こんな喉の状態で明日どうして生きていけばいいの。やー、助けて。しようとしてたのか忘れちゃったの。すぐさ、なんか自分がやろうとしてたこと忘れちゃう。なんかしたかったんだけどな。探してたんだけど、自分が何を探してるかが思い出せない。
きっと見たら思い出す。きっと見たら思い出す。なんだ、思いつかない。まあいっか。いつか気づくよね。朝配信久しぶり。そうですね、朝配信久しぶりですね、本当に。嬉しいです、こうやってば、ね、またこう配信できるの幸せです、本当に。とってもとっても幸せです。え、本当に何探してたの。でもなんか必要、なんかが足りない、なんかが足りない、人生に。まあいっか。結局諦める。毎日してたもんね。そうですよ、毎日してたもん、大好きだもん、ショールーム毎日してましたもんね。またや日に会えるのも幸せ、嬉しい、ありがとう、日のも幸せ。こんな風に言ってもらって。相変わらずこのガチャガチャゴチャゴチャ感の音が好きね。え、最高だよね。それな。横顔が嬉しい、横顔。キーさん、かわいいギフトありがとうございます。鼻かゆ。鼻高くします。ショールームのおかげでヤヒがおもろい子だってよくわかった。おもろいか。いや、ほんと自分のおもろなさにさ、常に呆れている所存なんだけど、嬉しい、そんな風に言ってもらって。なんかヒナの悩みは自分がおもろくないこと。私ほんとそれだ、それがほんとに悩み。自分が面白くないことがほんとに悩み。でね、それをね、ノエさんに言ったらね、それがおもろいよって言ってもらったから、あ、じゃあそれがおもろいってことで。って思ってる。そう、思うないもん、ほんといい加減にしてって思う、自分がおもろくなさすぎて。いい加減にしてもんに、いい加減にしていただきたい。まあでも、のえさんが言ってくれるなら、お一応一応おもろいってことで。みたいな。嬉しいよね、のえさんに。それがおもろいよ、ヤヒ。それがもうまさにおもろいよって言ってくれたから。毎日背筋は爆笑しました。
あれはありがとうございます。もうすいません、本当あの本当にもう誤字が多くって本当に申し訳ないです。相変わらず誤字が多くって本当相変わらずです。もう誤字の多さは誰にも負けない。いやでもなんか最近誤字少なくなってたんです。最近誤字結構少なくなってたと思ったらなんか最近結構誤字しちゃう。まあね、まあでもそう、そんな時もあります。毎日背筋頑張ります。言ったからには毎日背筋頑張ります。おはようございます。どうしよう、今明日こんな声で歌声、こんな声の歌声で、助けてよみんな、ガラガラ、このガラガラ声をどうしたらいいの。相変わらず可愛いね、ありがとう。ヤヒコファンのヤチココール聞きたい。うわっ、みんなですって、みんな明日よろしくお願いします。ヤヒココール、もう誰にも負けないヤヒココールをお願いします。え、ヤヒコファンすごーってすごーっていうか、ヤヒコファンすごーって思ってもらえるように明日はよろしくお願いします。ヤヒココール、もうヤヒコーって言ってください。嬉しい、久しぶりにヤヒココール聞ける。涙出ちゃうかも、涼しただけで涙が出そう。みんな覚えてますか、あの感覚を。ヤヒコーって叫ぶその感覚を。待ってます、みんなのヤヒココール。大変大変この歌にハマってます。
すべてはたらこ。お肉の音歌って。お肉食べよ。お肉食べよ。お肉肉肉肉肉食べたい。お肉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 食べよう。お肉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 食べよう。お肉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 食べよう。ありがとうございます。ご視聴、お聞きいただき。パチパチ、ありがとうございます。みんな今日も頑張ろうね。ね、東京でもポポポポポポっていう鳥いるんですよ。田舎だけやと思ってた。やっぱり世界は同じですね。あのいるじゃないですか。朝になるとポポポポポポ言ってる鳴き声。鳩か、そう、鳩。あ、でもまあ確かに東京に鳩いたわ。え、めっちゃいるやん、普通に考えて。確かに、そう思ったらそうか。でもあのさ、この鳴き方は、方は田舎だけやと思ってた。え、鳩なの？え、鳩って何？鳩って誰？鳩ってどんな見た目だっけ？お、鳩だった。
ハトでした、ちゃんと。でもちゃんとなんかポポポ言うんですね。でもひな、朝にあのポポポを聞くの好きなんですよ。朝って感じする、ポポポが。ポポポ、おはようございます。いいね。ああ、えっくんとニーヤに会いたい、えっくんとニーヤに会いたい。会いたいよ。ゆっくん元気かな。ゆらのこと忘れてないかな。ジェビさん、バラありがとうございます。ママさんからエル君とニーヤン情報、何か情報はないけど動画と写真は送られてきますね。うん、それないと生きていけないからひな。それがないと生きていけないからさ。そう、明日行けなくて申し訳ない。いや全然です、ありがとうございますね。しかも急な発表だったと思うので、またぜひ来れるとき会いに来てくれたら嬉しいです。絶対来てくださいね。絶対来てくださいね。どうですか今日の私は。みんなに自己肯定感上げてもらうっていう作戦で。どうしよう、それで全然自己肯定感上がるようなこと言われなかった。あ、もうその時点でほらもうネガティブね。えダメですね、かわいい。かわいいってかわいいって言ってあげてください。嘘でもいいんです、言霊っていうのがありますか。口に出すだけでいいって最近は思って
まつげが登場しました。ほら。バカかわいい、世界一かわいい、かわいいよ、かわいい、ありがとう、かわいいよ。ネガティブ48。すごい、ネガティブ48 NCT じゃん。 NGT すごい。ネガティブをあの48グループみたいにあの英語にしようって思ったら N と G と T だった。気づかなかった。よし、村瀬さん、おはようございます。おはようございます。ありがとうございますね、朝から。本当にこんな感じで忙しいですね。毎日私のことどのぐらい考えてますか？私が卒業してからどこ行ってたんですか？今のことなんてもう忘れてましたか？それとも考えてくれてましたか？新しい推しメンできましたか？私、新しい推しメン作ってましたよね。よし、寝てました。かわいい。四六時中考えてます。うん、幸せ、ありがとうございます。本当に、いやでも本当に卒業してからもね、こう毎日ツイートしてくださったりとか、本当にありがとうございます。これからもよろしくお願いします。幸せ者だなって本当に思って、こう今こうやって新たなね、新たなグループに加入発表があってからもすごいこう拡散とかもたくさんしてくださって、幸せです。ありがとう。頑張らないとな、本当に。応援してくれる皆さんにいいご報告をできるように頑張りますので、私の応援やめたら後悔しますから、させてみせますからっていうのをね、ずっと卒業公演の時から言ってると思うんですけど、本当にそうです、そうします、そうならせます。なのでよろしくお願いします。引き続き頑張る。まずは明日頑張ろう、頑張ろう。でもこんなに声枯れてるんだよ。明日初めての方とかはひながこういう声だと 思っちゃうかな。切ない、切ない。いいんじゃない？どうですか？今日の私のビジュは？私の今日のビジュ、なんかこうやってさ、すっぴんから始めてさ、メイク完成するとさ、なんかその代わりをその代わりを披露してるみたいでさ。
メイク怖いですね。メイク怖い。うちうち可愛い、嬉しい。めっちゃ可愛いです。ありがとう。可愛すぎる。可愛い。120点。ゆじ完璧100億点。嬉しい。高い。ありがとう。可愛い。とっても良き。ありがとう。東京キューティーケートの美女担当で、美女担当ではないですけど、え、ひな言ったっけ、占い、え、あ、言ってないね。言ってないわ。その時ひなが、ひなが、またアイドルするっていうのまだ発表してないから言ってなかったと思うんですけど、占いに行ったって言ったじゃないですか。占いに初めて占いに行ったって言った時に、占い師の方には、新しくアイドルグループ、今までアイドルやってて新しくアイドルグループに入るっていうことを伝えたんですよ、占い師の方に。そしたらあなたはグループの美女担当になるって言われて、はにゃみたいな。ちょっとそれに関しては信じられないかな。ひな、占いで言われたことは全部信じちゃうけど、占い師にそう言われたんですよ。それに関しては絶対にないと思って、どうですかね、わらわらって言って、ごまかしましたけど、なんか、そう、占い師が、占い師の方が、まあ、いろいろ、こういうの担当とかグループにあると思うんですけど、あなたは多分美術担当になるかなって思いますって、すごい真面目に言われたんですよ、占い師の方に。絶対にないって思った、心の中で。そう、まあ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 、っていうお話でした。でも今までもビジュアル担当でしたよ。え、そうでしたっけ。どこ情報ですか。いやね、ほど遠いですわ、美女担当には。とっても長い道のり。なかなか、信じよう。絶対にあるよ、バチバチの美女担当。ほんと嬉しい。ぜひには人を引きつける魅力があるのよ。ありがとう、嬉しいです。ぜひは全人類の美女を底上げしゅ。いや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 、ありがとうございます。このビジュアル担当と聞いてきました。あ、そうなんですか。ありがとうございますね。頑張ります。なれるように。ビジ担当はもちろんグループの顔になるんじゃない？嬉しい。頑張るね。無自覚なビジ担当。いやいや。自分では何担当だと思ってたの？セクシー担当。セクシーはないけれど、おバカ担当。おバカ担当、美女担当だと思って見てました。本当ですか、ありがとうございます。美の頂点さん、美の頂点はさやだけど頑張ります。お笑い担当も目指してください。さっきも言ったんですけど、私の悩みは自分が面白くないことなんで、ちょっと難しいかな。ちょっと難しいかな。おはようございます。呼び方はやひこりの、はい、やひこって呼んでください。これからも
お腹が空いたんご。おはようございます。お腹が空いたよ。楽屋芸人とは聞いていますが、なんかただ単にうるさいだけ的なうるさいです。本当にありがとうございますコールもやひこでいいのかな。はい、コールもやひこでお願いします。やーひこレシちゃんだ、久しぶり、ありがとう、ありがとうございます。おはようございます。うるさ担当ちょいまだ猫かぶってる、猫かぶってるつもりはないけどね、ただ単に人見知りだから文章出すのが遅いだけ。TCC の楽屋でも冴えてる感じ。まあ少しずつは文章現れてきたんですけど、猿がなんか猿がまだ 20% だって言ってました私がみんなに見せている自分はまだ 20% みたいです。ライブなどで忙しくなるね。東京のファンは頻繁に会いそうだね。そうですね、頑張ります。見ないうちに雰囲気変わった。変わった、何も変わってないよ、何も変わってないですよ、何もよ。私は私ですお腹が空いた。アイメイク変わった。あ、そうですね、アイメイク変わりました。アイメイク変わった、アイメイク変わりました。そうなんですよ。美人度は確実に増してる。嬉しい、嬉しいです。前より痩せて見える。ほんと卒業会の時こけてたからいろいろとこけてたか、こけてました。おはようございます。お腹空いたな。本当にこの声、明日もこの声だったらどうしようかな。本当はこんなんじゃないよって。なんかうん喉を潤すのでおすすめってありますか。なんか喉が乾燥しててって息吸うとすごい乾燥してて、あ、これで泣いてなっちゃう
なんか喉を一番最短で潤すおすすめのグッズじゃなくて、なんか食べ物とかってないですかね。マヌカハニーでしょ。やっぱマヌカハニーだよね。でもマヌカハニーってなんか売ってんのかな。マヌカハニーってどっかなんか売ってんのかな。マヌカハニーの飴とか。家にいたらめっちゃ濃厚なマヌカハニーあんのに、実家にいたら。実家にいた時はひながちょっとでも不調を訴えた瞬間にスプーン一杯のマヌカハニーを舐めさせられてました。さすがにこっち持ってきてない、買おっか。コーヒー屋で売ってます。あ、そうなんだ、コーヒー屋で売ってんのか。コーヒー屋ね、とりあえず蜂蜜舐めておこう。そうだ、ね、蜂蜜舐めておこう。お腹すいた。とってもお腹が空きました。おはようございます。ご飯はいつも何を食べてる。ご飯。納豆ご飯。でもなんか本当に人とご飯にお金を使うのは人との時だけって決めてるから、一人の時は納豆ご飯。でも最近はなんかサラとすごい励まし合いとか気分転換とかするためにご飯に行っちゃう。そう、なんか別に、すっごいめっちゃ楽しいんですよ、あの新しいところが。でもやっぱりどうしても慣れなくって、サラも私も新しいところでまだ慣れてなくって、どうしてもなんか気を張っちゃうっていうか、全然悪い意味じゃなくて、すごい新たな場所だから慣れてないっていうのもあって、そう、気を張りしちゃいすぎて、なんかそうだからちょっと励まし合いをね、レッスン終わった後とかちょっと帰れないよね、ご飯食べるかってなる。そう、ちょっと一人になりたくないよね今だよね、じゃあ行くかみたいな。そう、どうしてもね、やっぱまだ慣れてなくって、そう、めっちゃ楽しいんですけどね。そう、だからすごい今お互い、ちょっとさすがにこのまま家帰ったら
多分無理だよねだよねみたいなじゃあ行くかみたいな、うん、そうそう、そんな感じです。他のメンバーとはご飯行かない、めっちゃ行きましたよ、結構もうそう、結構皆さんとも仲良くなりましたそうなの、猿がいるのは心強い、いや本当心強いです、もう猿がいて本当にハートありがとうございます。ツイッター見てきたけど赤じゃなくてオレンジ担当なんだ、そうなんですよ、あのね、どうしてもなんか赤のイメージが強いかもと思われるんですけど、今回このグループではオレンジ担当にならせていただいたので、ぜひオレンジ振ってください。ヤッケンさんハートありがとうございます。ヨシカズさんハートありがとうございます。喉が乾燥してるよけんさん、カップありがとうございます。おはようございます。お腹すいた。皆さん朝ごはん食べましたか？朝ごはん。ライブ行ってみたいな。ぜひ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 。まだだよ。さっきカレー食べました。いいね。基本食べません。わかる。朝は基本食べないよ。でもこうやって起きちゃうと食べたいんだよね。なんでひなが朝食べないかってさ、ギリギリに起きるからないよ。そう。もうこうやって起きちゃうと食べたくなる。納豆ご飯、中華丼、おかゆ、いいね。サンドイッチ、朝ごはん甘いパンばっかり食べていいな。これから食べる。配信開始から稲田さんに見惚れてしまい、ついコメントするの忘れてました。嬉しいな。食べるか迷う、食べるか迷う、食べるよりギリギリまで寝るは分かりみね。12日初めてライブ見るんだけど、自分のどこ見てほしいとかある？どこか全部
欲しがり、全部見てほしい私を見てください。頭の先から足の先まで頑張ります。マーキー予約して楽しみ、ありがとうね、ありがとう、嬉しい。仕事しながら配信見てたけど、メイクは取りま、まあ取りま、今日のメイクはこんなもんで一緒という感じです。また毎日配信するんですか。はい、今日2日目毎日配信頑張ります。今日早く起きんの頑張った頑張った、本当にもう朝起きるのが苦手すぎて。配信ではちょくちょく見てたけど、ダンスを見るのは久々でめっちゃ嬉しい、嬉しい、頑張ります。平日の朝も基本配信してくれる感じ。ちょっとわかんないですね。なんか、まあ毎日はするんですけど、その朝を毎日するかって言われたらわかんない。でも時間があったらやりたいとはすごい思うんですけど、本当にまあどうしてもレッスンとかがね、まあでもできたらやりたいなとは思ってます。でも毎日朝配信しますって公言公表はしないです。でも時間があったら朝もしたいなと思ってます。ちょっと考えますはい。でも朝するならやっぱり、まあ、7時から7時半の時間とかがね、やっぱ見れる方が多いと思うのね。まあね、まあ今までその時間に起きてもう一回寝てたしね、それでもいいかもね今までもそうしてた、今までも7時の配信だけのために起きて、終わった瞬間にもう一度ベッドに入ってお昼まで寝るっていう感じだった。まあまたそんな感じでやればいいかなめっちゃ早起き健康かと思いきや、寝るお昼まで二度寝するっていうね。うっちーさんバラありがとうございます。眠い、今日あんまり寝れてない。カネッチさん一話ありがとうございますぐらいかな。いつ寝てるのか心配になってたけど、そんなトリックがあったの。そうですよ朝配信終わってから、もう私はおはようとか言いつつ、まあこの後寝るんですけどみたいな早起き健康的とか言いつつ、まあこの後寝るんですけどみたいな、
もうこの朝配信30分のためだけに起きましたっていう。わあ、寝たい。寝たい、眠いね。今日はたくさん寝ないと、さすがに本番前日だから。そんなことだろうと思った。もうそんなことでしかないですよ。逆にね。伊豆吉さん、カップありがとうございます。二度寝最高。二度寝しか勝たん。もう人生で好きなもの何ですかって言ったら二度寝です。2月12日思ってたよりあっという間に来たね。あっという間に来ちゃった。鬼まんじゅうの精霊さん、サイリーマンありがとうございます。ゆずきちさん、ハートありがとうございます。まあ今日は早く寝てください。そうします。いやー、でも今日は松葉もしないといけないから大変や。松葉しないと、明日のために松葉。本当は昨日したかったけど、さすがにちょっと夜中まで配信してたから明日にしようと。でも今日も結構夜遅くまで、まあ夜遅くではないけど普通に夜まで予定があるので。秋休み名前じゃない、秋休みさんか。秋休みさんかと。秋休みさん、ハートありがとうございます。ゆずきちさん、ハートありがとうございます。ダメ、もう睡眠配信、もうここで、ここにもう横になってしまえば睡眠配信。ここに横になってこうやって配信しようかな、みんなーってこうやって、このここに、このソファーに横になってみんなって言ってで寝落ちする配信。それはやばい。たった言えた。かねちゃんさん、ありがとうございました。寒い、激寒い。家めっちゃ寒いんだけど、寒い。うわっ、やってしまった。埼玉のおじいちゃんさん、ハートありがとうございます。昨日階段で転んだところが痛くてしょうがないです。もうお風呂でもめっちゃ染みた。すごいんだよ、もうちゃんと血出た。ちゃんと血出たし、ちゃんと骨打った。もう踊れるか心配だったけど、まあもうそんなん、もうアドレナリン出たら 100% 意外となんか、うん、なんとか。めっちゃ天気いいから窓際あったかい、最高やん。ほんとだ、めっちゃ天気やばい、めっちゃ天
きるんだけど、でもみんな日焼けしたくなくてさ、一回もカーテン開けてない、日焼けしたくなさすぎて。でもカーテン開けただけでこやばっ、めっちゃ明るいんだけど、やばくない？カーテン開けただけでこんなに、やばっ、日差し入ってきてる、見えてる、これ、え、これどう映ってんの、やばくないこの日差し、え、これ伝わってんのかな、伝わってるもん、なんか伝わってますか、え、この線映ってない、この日差しの線入ってない、ちゃんと、どう、え、入ってるよね、この光すごくない、こんななんか絵に描いたように、なんこんなに天気いいけど日焼けしたくなさすぎて、東京に来てから一回もこのカーテンってか初めて開けました、今今カーテン初めて開けた、日焼けしたくなさすぎて、こんな感じの窓だったんだ、知らなかった窓の形初めて見た、へえ、そういう感じね、え、そういうの、カーテン買わないと、今全然部屋に合ってるカーテンじゃないの、白いカーテンにしたいんですよ、ひなは白いカーテンが欲しいんですけど、今このカーテンなんか適当に姉が前一人暮らししてた家から持ってきてくれたやつだから全然お部屋に合ってなくって、白いカーテン買いたいんだけど見に行ったらめっちゃ高くて諦めた激高すぎて諦めました、普通に。だから多分変えたいなとは思いつつも、さすがにあの高さはなと思って結局変えない気がする。お姉ちゃんにカーテン買ってもらえない、なんでお姉ちゃんに買ってもらうんですか、なんでお姉ちゃんに買ってもらうんですかなんでお姉ちゃんに買ってもらうのどういうこと、うんうん、いいやつはお高いね、うん、カーテンって無駄に高い、うん、めっちゃ高い、共同生活ならお姉ちゃんに買ってもらっても、いや、ひなの部屋なのに、なんで私が払わないかんねんって話をあんたのものやろっていう、急に姉ちゃんひなの部屋のカーテン買ってって言ったら、どういうこと、お前が買えようって言われるわカーテン白がいいんだよね、なんかひな結構部屋の家具とか白で統一してて、そう、白で統一してるんですよ、うん、白がいいんだけど、でも高くてさすがにこれは無理、買えないやと思って諦めたんよな。なんか布切れ切ってつけるやばい、もう時間だ、はい、ということで、なんかめっちゃ眠い、今日も頑張りたいと思います、皆さんも今日も一日頑張ってください。白を基調とした部屋いいね、可愛い女の子の部屋ってかね、そう、女の子っぽくしたかったんだけど、でも今あんまり、今なんかカーテンがまず
おしゃれくなくて統一感ないんです、今は。はい、ということで夜勤明けだからね、頑張ってね、頑張って、頑張ってねじゃない、お疲れ様。たくさん寝てください。はい、ということでランキング読みたいと思います。13位アグさん、ありがとうございます。12位あーちゃんさん、ありがとうございます。11位スーパーアルスさん、ありがとうございます。10位ゆずきちさん、ありがとうございます。9位よしかずさん、ありがとうございます。8位うっちーさん、ありがとうございます。7位やけんさん、ありがとうございます。6位ましょうさん、ありがとうございます。5位ジャビさん、ありがとうございます。4位安藤さん、ありがとうございます。3位ゆうとさん、ありがとうございます。2位ゆっきーさん、ありがとうございます。第1位ゲンワンさん、ありがとうございます。はい、ということで明日本番なので今日も頑張ってきます。みんな一日頑張りましょう。いってらっしゃい。朝からありがとうございました。長い間また夜も配信したいと思っております。よろしくお願いします。またね、バイ。ありがとうございました。いってらっしゃい。ありがとう。